グノです。はい、どうもマノチです。よろしくお願いします。微妙な郷ひろみでしたね。はい、速報プレイやっていきます。今回ミドルスピードのコムの強さスピリッツやっていきます。やるのはね、セーブなんですけど、まず、オリックス西野くん、プロ初本塁打おめでとうございます。昨日ね、江越くんのプロ初本塁打の動画を撮ったんですけど、西野くんも撮ろうかなと思ってちょっと能力見てみたら、長打力 F、 弾道が低弾道、あ、無理だなと無理だなと思ったんでちょっと見送ります。はい、おめでとうございます。よし、やっていきましょう。頑張ります。あとね、デスパイネ、ロッテ側の、ミッションがデスパイネからスタートするやつだったんですけど、デスパイネで150メートルのホームラン打とうっていう感じで動画をね撮ろうと思ったんですけど、ちょっとね無理だったいや、まあホームラン自体は出るし、その超高反発ボール使えばどうにかなるのかなと思ったんだけど、ちょっとねどんぐらい時間かかるか分かんなかったからちょっと見送っちゃいました。はい、ということで普通にセーブでやります。この回2点を失っています。さあ先制点を奪われて、なおも得点圏にランナーを背負います。森くんの次誰だろうな。まあゲッツーないからね、2回チャンスということで何とかしましょう。ここはできれば三振を取りたい場面ですね。なるほど。さあキャッチャーどこに構えるか。強振で行ってみる。次のボールは甘くなると痛い目に遭いますね。なるほど。さあどう来るか。あらららら、さすがにスピリッツあれだね、ベストピッチばっかだね。絶対に甘くなってはいけませんね。そうですね。ミート打ち、うわー危ねえ。またファウル。小宮山さん、犠牲フライを防ぐような配球というのはあるんですか。うぃーし、あっとファーボールです。これでワンナウ。もうちょっとこうミート力が高い選手はいないかい、誰か。いっか、まあ、いいでしょう。普通に打つから、スクイズとかそういうのなしでやっていくから。初球ストライク。ここは三振が取れれば理想的。押し出しでもいいよ、押し出しでも俺普通にこれを動画としてアップするよ。押し出しでもいいんですよ、本当に本当に思ってるよ俺は。バックホームとセカンドゲッツ両方狙える守備体制です。わあ、よかった。そうですか。ああいうのあれだよね、たまに普通にストライク取られるよね、ストライクね。振らないぜ、甘いの来たら振るけど。打ち上げました。ヒットになる。サードランナーがホームに入っていきました。やりました、まあ、普通にヒットなんよね。なんだろうこのしっくりこない感じおしゃれなジャージ着てんな俺。いや、まあ普通にうまいよね、技ありって感じだよね。奪っておきたい場面だったんですけどね。何なんだろうなこれ。いや、まあいいでしょ、全然いいですよ、 OK ですよ、クリアですよ。残念ながら千葉ロッテマリーンズ敗れてしまいました。どうしよう、すげえしっくりこねえ。まあね、こういう日もあるでしょう。やりました。いや、というかね、そのね、しっくりこないというよりね、そもそものね、その、この、速報プレイを取る上でのね、なんつうのかな、今のくだりなし。あのね、見てる方にお願いがあるんですけども、何か面白い設定を教えてください。試合をやる上での。まあ、いろいろやってきたのね、打撃ポイントオフだったりとか、球速レベル、リアルスピード、まあ、コムの強さ変えてみたりとか、まあいろいろやってきたのさ。そのミートカーソルをアシストじゃなくてオフにしたりとか、ノーマルだっけしたりとか、あとまあピッチングだとそのクラシックダイナミックの変更とかいろいろやってきて、何かこう動画を撮る上で面白そうな設定ってあれば、教えてください、お願いします。まあ、その簡単なものだったらそのホームラン打ちましょうとかでもいいし、何でもいいんだよね。その何か欲しいの。いつも同じじゃ絶対つまんないと思って、自分で考えていろいろその
設定変えてるのさ。限界が来たんだよ、一人で考える上での限界が来ちゃってさ。ということで、何か面白いその速報プレイをねやる上での設定があれば教えてください。お願いします。はい、よろしくお願いします。いや本当にマジでマジでお願いします。いつも同じじゃ絶対つまんないからさ、うん、お願いします。はい、そんじゃ今回はここで終わります。バイバイ。